ようございます。釣りバカです。少しずつ明るくなってきました。今日は、南あわじ市の福良港に来てます。今から今日は中潮なんですけども、ちょうど今から引きの稚合に入るとこだと思います。今日も4本体制で、竿はトーナメントサーフ2本とリールサーフベーシアのセットですね。それとこちらはパワーキャスト2本とパワーサーフですね。リールはこの合計4本でカレーを狙ってみたいと思います。当たったんですけどね。大きな針でした。暇ですので、タックル周りとクーラー周りのタックルを紹介します。餌はもちろんクーラーの中に入れてるんですけども、バッカンの青い染めとマムシですね。もうマムシはここに入れるときには、ちょうどいい長さに切ってます。仕掛けですけども、こういう風にビニール袋に小分けして入れてます。これが吹き流し用ですね。もう一個がちょっとごちゃごちゃしてますけども、先重り用の仕掛けですね。北海道なんかでよく使われるように、天秤の上に上針があるタイプです。
なりましたけども、残念ながらカレーは1枚も上がってません。12時から、揚げ塩の試合に入りますので、あと2時間ぐらいですか。期待をして待ってますけども、少し風が強くなって、白波も立ってきました。こういう状況です。